中里瑞月さん、 J.S. バッハ作曲インベーション第1番波長長、ハチャトゥリアン作曲2人のおかしなおばさんが喧嘩をしました。2曲目を初めて聴いたとき、曲の感じも曲名もすごく面白いと思って選びました。楽しく弾きたいです。